配信してる人が少なめな気がします、なんとなくね。あ、ピカピカありがとう、ありがとうございます。まあたくさんありがとう、嬉しいです。今日はイベント3日目ですね。テロップ書こうかな。なんて書こう。たくさん歌って喉大丈夫、喉全然大丈夫です。あ、ポップコーンもありがとう。なんか歌ったから喉がってより朝だから人とさ誰とも会話してないでいきなり配信だからね。うん、昨日はカラオケ盛り上がったね、ありがとうございます。昨日、あ、ありがとうクマ、ありがとうございます。ハートとか星とかもありがとうございます。たくさん朝からファイトありがとう、嬉しいです。今日も楽しみ、今日はカラオケではないのですが明日の夜にカラオケしようって思ってて、何歌うかをね昨日の夜から考えてるんですけど、なんか最終日もちょっとカラオケしたいので悩んでますね何歌うか。ピカピカもハートもありがとうございます、おはよう。昨日は素敵な歌声のおかげでよく眠れました、お、よかった、よく眠れたなら。朝から可愛い、ありがとう、可愛い、ありがとう。そうなんですよ、おはよう、頑張れ、ありがとうございます。初見の方も嬉しい、ありがとうございます。サオちゃん、そうです、今日ちょっと1分遅れちゃったので46分までします。守りたいこの笑顔、ありがとう、嬉しいです。可愛いもありがとう。そうですね、あっという間に3日目で、いやおはよう、はじめまして、おはよう、いや可愛すぎる、ありがとう。初見の方もありがとう。メールでリクエストしてもいい48の曲、あ、ぜひカラオケでちょっと歌えるか分かんないけど、なんかリクエストがあればもしかしたら歌えるかもしれないので送っていただけたら嬉しいです。おはよう、かわよ、ありがとうございます。カラオケの余韻にひたひたです、私もです。昨日は皆さんのおかげで、なんか私の選曲が最終日みたいなさ選曲になってしまったので、後半でもすごい嬉しかったですね。朝から可愛い、ありがとうね、おはよう。ももちゃんの相方さんを支援しに来ました、ありがとう、本当にももちゃん相方ですね。ありえないくらい電話してる、多分みんなびっくりすると思う、そう電話時間聞いたら。電車の中からひっそり見てます、ありがとうね、朝からひっそりひっそりありがとう朝。おはよう、レインボースターもありがとうございます。朝から美術良くない、本当に嬉しい。今日はなんか最近ずっとヘアアレンジしてたので、夜に朝はまっすぐで行こうかなと、夜はどうしようかなって悩んでます今。おはよう、お邪魔します。初見の方もありがとう、おはよう。コンサートの瀬取りみたいだった。確かにコンサートで最後の方に坂道さんが歌ってる曲が多かった気がしますね。ちょっとそれを参考に、参考にっていうか私自身もそれに感動してるたので、それうんそんな気持ちで。満員電車での中でのさおちゃん見てるよ、おい、ありがとう、満員電車頑張ってくださいね、おはよう。星もありがとう。カラオケ次はおにゃんこ系、おにゃんこ系ね、歌いたいけど歌えちゃいけないからね。歌っちゃダメなんだよね多分、歌っていい曲の中にないので。でも私おにゃんこクラブ一時期すごい好きだった時ありますよ、曲だから何曲か。おはよう、星もありがとうね、おはようございます、星ありがとうございます。何か初めて見た、ウインクして、うちはありがとう、ウインク。あれどうだ、できてる、おはよう。坂道縛りのカラオケ最高すぎた、よかった、嬉しいよそう言っていただけると。レインボースターありがとう、おはよう。あー、クマありがとう、
がとうございます。あーちゃんおはよう、おはよう、頑張ってください、ありがとうね、おはよう。歌っていい、そうなんですよ、80年代とか生まれる前の曲最近よく聴いてる。え、すごい、めっちゃわかる、私も聴いてる時あった。48と坂道とクラブ系だけ歌えるね、そうなんですと思った。え、本当に止まった。あ、おにゃんこ、おにゃんこ、お疲れ様じゃん、動いてるかな。そうなんですよ、できてないウィークできてないよねうん、サバ読んでる、サバ読んでないよそう、ゆうゆうさんが好きだったの、よく、あれ私行ったことある、行ったことあるかそうなんですよ、おはよう。にゃんことかママより年上、そうですね、お母さんより年上、おはよう。できてないのが可愛いありがとうね、おはよう、大丈夫よ、遊びに来たよ、ありがとう。おにゃんこのファンだっていう、コンサートにも行って、すごい、そうなんですよ、解散コンサートとか感動出勤してきます、今日も頑張ろうね、ありがとう、今日も頑張りましょうね、お仕事頑張ってください。あ、7位になりました、皆さんのおかげで、ありがとう、ありがとうございます、嬉しいです。昨日から7位にならせていただけて、おはよう、おはようございますハートもありがとう。そう、今日はそうなんです、昨日とそういえば言おうと思、作業言おうと思ってて忘れてた、今日も社内をしなぎ、ありがとう言おうしなそうなんです、なんか今日は3枠に分けてやるので、ちょっと初の試み、なんか分けた方がいいのかなと思って、ちょっとなんて言うんですか、チャレ、なんて言うんですかね、ちょっとやってみるって感じなんですけど、7時15分からと8時半からに分けてやるので、よかったら見に来てくださったら嬉しいです。でも今日は雑談中心ですね、歌わない、多分歌わないと思いますあの明日歌いたいので、うん、フォローしました、フォローありがとう、だるまもありがとうございます、初見です、ありがとうございます。ママもアイドル好きだった、いや、お母さんは詳しくない、私がこんなにハマってることにびっくりするぐらい全然詳しくなくて、チャレンジ大事、ありがとうね、おはよう、歌いたくなったら歌ってもいいのよ明日にとっておきます、歌える曲がね、おはよう、朝から綺麗、ありがとう、そう、だるまもありがとう、おはよう、歌は無理しない大丈夫。昨日でも本当に楽しくなっちゃって、ちょっとのつもりだったんですけど、思ったよりたくさん歌ってましたね、自分が何を歌ったかなって思って、数11曲歌ってたみたいでちなみに おにゃんこで好きな曲は、私なんだろうな、かわいその子さんも好きなんですね、だから何が一番、でもめっちゃ定番だとじゃあねが好きですね、でもかわいその子さんの曲だとなんだっけ、恋のチャプター A to G を聴いてました全部フルだったもんね、そうなんです、なんかフル、そうですね、フルで昨日歌って11曲だったので結構歌った気がします。2時間は連続配信はさほちゃん疲れちゃうから少しでも休憩あるといいと思うよ、ありがとう。そう、でも昨日本当にあっという間で楽しかったです、皆さんのおかげで、おはよう。いろんな時間にやったらフォロワーさん増えるね、ありがとう。そう、フォロワーさんまだまあ1400人いってないけど1500人目指してるのでぜひねフォローしていただけたら嬉しいです、おはようございます。自分はジャーナイが好きです、お一緒だ、かわいそうなのサボちゃん雰囲気似てますよ、ありがとう。いや、天使のボディーガードだったら絶対かい、天使のボディーガード好きなのめっちゃわかる、天使のボディーガードだから、衣装も可愛いですよね、おはよう。そう、あー、バラたくさんありがとうございます。かわいそうの奥さん作曲家の、知ってますよそれびっくりしましたおはようございます、おはよう、フォローありがとうございます、嬉しい。秋元さんの奥さんも知ってます、高山美穂さん、かわいそうな子さん、わかる、さおちゃん、俺の同級生かしら、あれそうかも、
国章さんと峰代さんが好きです。おお、美人さんおはよう、お手伝いに来ました。ありがとうございます。星たくさんありがとう。流れ星もありがとうございます。ハートもありがとうございます。おはよう、フォロワー増えてる、嬉しいです。頑張ってくださいね、ありがとうございます。今更自己紹介の髪変わってるの気づいたそうなんです、ちょっと変わってて、オーディションイベント仕様にしました。なんか青があればいいなって思ったんですけど、青いペンがどこかにいてしまって黄色一色にあ、めっちゃ可愛いやと、可愛い、ありがとうございます、嬉しいです。ハートもありがとうございます。おはよう。海藻の子さん、以前にライブ撮ったことがありますね。すごい、すごすぎる。さあちゃん、本当はしょうまで違うよ。おはようございます。そうですね。あ、フォローありがとうございます、嬉しいです。なんか本当にイベント期間、こんなにフォロワーさん見てくれる方が増えるんだって今びっくりしてます。私ずっと一昨日からおはようございます、ハートありがとうございます。めっちゃ増えてきたね、びっくりしました。あ、え、なにこれ、頑張った、嬉しい、ありがとうございます。高井さんと秋元さんの娘さんも30代ですよね。何してんの、おー、虹ありがとうございます。うん、そう、おはよう、にゃん、あー、すごい、くまさん I love you、 ありがとう、嬉しいです、ありがとうございます。にゃんこカラオケできたらフォロワー爆上げなんだけどなそこの層が確かにね初めまして、初めまして、本当に初めましてだ、ありがとうございます。おはよう、すごい、本日は皆様、本日もサホちゃんの方よろしくお願いしますありがとうございます、お願いします。サホちゃんの魅力がどんどんみんなに浸透してると思います、思います、ありがとう。そうだね、バレンタインキスなら歌っても大丈夫だよ。渡り廊下走りたいがカバーしたから、確かに書いとくね、ここに今ね歌いたい曲をたくさん書いてるんですよ。なんか何歌おうかなって考えた時に、なんかやっぱり春コンでやった曲を歌いたいなって思う曲がたくさん、春コンで先輩メンバーさんたちが披露されてた曲歌いたいなって。あー、小判たくさんありがとう、だるまもハートもありがとうございます、フォローよろしくお願いします、ありがとう。そう、青春のラップタイムもね歌おうって思ってますで、なんかパジャマドライブが歌いたいなって思って調べたら、なんか入ってなくて私の探し方があれだったのかな。でも、あ、レインボースターありがとうございます。そうだから、パジャドラ歌いたかったのに入ってなかったから、えーんって感じです。瀬取りをね、瀬取りっていうか、まあ歌いたい曲何曲かって感じなんですけど、考えてたのが、そう、バレンタインキスは確かに大丈夫ね。おはよう、ノイエ歌ってくれたら嬉しい。あ、書いとくねおはよう、公演曲怪しいのがあるかも。そうなんだよね、早送りカレンダー聞きたいな。あ、早送りカレンダー、 HKT さんまだ歌ったことないよね、私。あ、というかほとんどないかいろんな48さん、ありがとうございます。夏が来る感じがする、早送りカレンダーを聞くと。パジャドラはないのね。そうなんですよ、パジャドラサホちゃん似合いそうですね、ありがとう初見です、おはよう、おはようございます、ありがとうございます。そう、何がいいかな。でも2番がね、12秒は歌えますが盛り上がるのよ。確かに、なんか一番最初のニコ生の時かなのカラオケで、ひろかとあんなが12秒歌ってたイメージ。よよよよ、12秒も書いておきますね。あいつき IT さんの、なんて読むんだろう、英語が読めない。レインボースターとハートありがとうございます。
チェインオブラブ分かる？分からない、ごめんね、ごめんね、調べるよ、書く、書けます。あ、スタイル抜群だし誰よりも出し入れてほしい、本当にありがとう、嬉しいです、そう言っていただけると。歌詞が良きなのよ。え、調べるね、ありがとうございます。はよ、昨日より今日って、そう、それもね、絶対に歌いたいけどね、ないんです。私、好きなんてが本当に好きで今日向さんの卒コンから、だから好きなんてとかも昨日よりも今日とかも、んなんかそうなんですよね。うん、12秒はマッシーさんとみゆみゆさんが初めて前座で披露した曲だから知ってますよ。ドラフト3期生さんのね、見ました、見てました、全部。本当にそれは入る前からドラフト好きでサホキーが聞いてみたい、かっこ悪き、アルキーさん、うん、歌えないかな、好き、聞くのは好きなんですけどうまく歌えないかなでもいつかね歌おうかな。メリーのイメージが強い、ワルキーやりたいって言ってるからおはよう。 HKT さんだと誰が好き？がっつりこう推しメンって方はあんまり、でも卒業発表されてしまった松岡花さんとか、ドラフトに棋聖さんの感じが好きでした、今村マリアさんと村川ビビアンさんのかな。はい、そんな感じですおはよう、おはようございます。あ、流れ星たくさんありがとう、おはよう、かわいいもありがとうございます、かわいいたくさんありがとう、好きなんてが好きなんてそう、おはよう、サウジアンルーム安定のカラスね、すごいもう一日ツインテール見たかった気もするけど、昨日の髪型ももちゃんと合わせたの、合わせてないよ合わせてないですよ、ペンライトありがとう、おはよう。そう、昨日はなんとなくであの髪型にしましたそう、何がいいかなと思って、ジッパー披露するサボちゃん見たら可愛すぎて固まるジッパーとかバルキーとかね、難しい応援してる、ありがとうございます。ツインテールは最終枠で、最終枠髪型どうしようね、おはよう。ツインテール上手にできたら最終枠で、そう、最終枠何時からやろうか今も考えてます。朝やらない方がいいのかなとか悩み中、朝やった方がいいのかな、朝30分やって2時間半やろうかな、どうしたらいいんだろうか。うん、おはよう、仕事行ってきます、お仕事頑張ってください、朝ありがとうございました、朝から。そうだね、朝からかばちありがとう。前の学校は髪型指定とかあったないですね、それはなかったかな。ハインツインテールで、難しいこと言うねサホちゃんのツインテールは破壊力があるからよきよきありがとう、おはよう。ポニテはしないんだよね、見てみたいけど、そう、ポニテ苦手なんですよ、髪の毛がここ横にないと不安で、なんか落ち着かないですね午前の星投げで朝もやった方がいいんじゃないかな、確かに、ありがとうございます。じゃあ最終の日も朝もやろうかな。でも祝日なんですよね、その日、祝日から早起きどうですか皆さん午前中3時までに1回やりたいね、だから。おはさほう、今日も可愛い、ありがとうございます、可愛いと思うんだけどありがとう。そうだね、昭和の日だよね、そうなのか、見ます、祝日何の日か、うん、昭和の日、3日が憲法記念日、4日が緑の日、5日子供の日、6日は振りかけ休日、そうなんだ最終日仕事なのでいつでも、あ、仕事なのね、そうだよね、祝日でもお仕事ある方いらっしゃいますもんね。
最後の3日間は同日祝だから時間刻んでいくスタイルがいいかも。ほうほう。私でも日曜日は前座があるので朝やって夜できたらって感じになると思います。だから怖いからちょっと朝長めにやろうかな。夜できる、なんて言うんですか、もちろんしたいんですけど、どうなるか前座の後のね流れが、久しぶりな昼夜なので、私は本当に久しぶりな昼夜になるので、21もね出てなかったからどうしようかな。前座出る日が配信大変になるかも。今週もゴチャリアタイでしょ。それがね、自己紹介 MC までは絶対にでも聞きたいですね。でも前座あるからなって思ったりしてます。ハートありがとうございます。あ、クマもレインボースターもありがとうございます。前座しながら配信もあり、それはダメだ、怒られちゃうよ。おはよう、おはようございます。28日は昼夜、そうなんです、昼夜なんです。ありがたいことに前座出させていただけるので、おはよう。前座があるメンバーイベント大変だ。そうだね、私は日曜日だけだけど土日どっちもの子とかもいると思うので大変じゃあ大変かなそうだね、そうです。前座頑張ってね、ありがとうございます。おはよう。昼公演と夜公演の間に30分とか、多分劇場で配信ができるかがいまいちわからないのでね。でもそれができたら、あ、クマありがとうございます。だるまもありがとうございます。ありがとう。そう、昼公演と夜公演の間にできたらいいけど、先輩メンバーさんがやられてるのとか家で DMM 見た後に配信見に行ったりとかもしてて、それその流れって結構楽しい、見てて楽しいのでやりたいんですけどね。うん、どうしようかおはよう。前座もちょっと MC 聞きたい。あー、前座で MC ってめちゃくちゃ珍しくないですか。そう、あ、流れ星ありがとう。イベント中なら配信劇場でできるかも、だからマネージャーさんに聞いてほしいな。聞いてみます。土曜日の子たちが一旦どうしたかを聞いてみて、うん、できるのか。でも昨日やってる子いたから、劇場から、うん、要相談ですおはよう、おはようございます。初見さんありがとうございます。流れ星もありがとうね。おはよう。そう、朝チャットがね送れないから夜また送りますね。相談大事だね。そう、相談してみますね。先輩方劇場でわちゃわちゃやってた気がする。めっちゃ面白い配信、私公演終わりの配信めちゃくちゃ好きなんですよね。空気感が好きです、見てて楽しい。それでは仕事に行ってきます。朝から幸せです。こちらこそ朝からありがとうございます。お仕事頑張ってください。おはよう。そう、すごい目が乾燥してきた。なんでだなんでだよ、目が。おはよう。花束ありがとうございます。そう、そうですね、今の時間は朝、花粉症、私花粉症ではないはずだですどうなんだろうね。でも病院行ってないから、でも違うと思います。本当に花粉症の子たちは大変そうなので多分違う。あ、ありがとう、ラブレター。おはよう。昼夜本当選が久しぶりすぎて今から楽しみ。お、刀剣じゃなければきっといい席でなりますように。今の時間帯初見さんいっぱい、そうですね、でも朝たくさんやってるから前よりはいっぱいではないけど、たくさん来てくださってます、初見の方ありがとうございます。そう、最近ずっと刀剣で壁とお友達、あ、絵文字は可愛いけどその気分じゃないよね。そうだよね、公園に入りたいな。あー、公園来てほしいです。私春ブロックになってから、ん、
公演の季節ブロックが春バージョンになってから前座出るの初めてなので日曜日楽しみですね。フォローありがとうございます。ハートもありがとうございます。おはよう。そう、すごい春ブロックの衣装アンコール衣装も変わったんですね。だからそれもすごい楽しみです。私がめちゃくちゃ好きなチャチェックの衣装になって春を感じてます。春があっという間に終わっちゃう。いやだ、チャチェックのサホちゃん可愛すぎる。ありがとう。おはよう。あともありがとうございますね。おはよう。思い出いっぱい公演、好きな曲たくさんで、いやー、そう、次のカラオケね NGT の曲も歌いたいんですけどね、歌いたい NGT の曲が入ってなかったりとかして悩んでますね悩んでるんですね私今。だるまありがとう。ハートもありがとうございます。受付でサオちゃんに1回しか会えてない。おー、次28日会えるかな、どうだろう。はいよ、当日券だと最後立ち見確定だもん、ね、それでも楽しいけど、ありがとう。それでも来てくださる方がねいるから、日曜日の前座多いからお見送りあっという間に過ぎるのよね。うん、あっという間に、確かに。おはよう。そう、あとありがとう。おにゃんこ、いや、ゆうゆうもぜひお願いします。歌えないんですよ、歌っちゃいけないからね。そう、おはよう。誰もありがとうございます。明日は48グループさんの曲縛りでやるか悩んでるんですよね。この前昨日坂道さんでやったのでどっちがいいかなで今度またやるときはランダムミックスでやりたいなという感じです。だるまありがとうございます。おはよう。流れ星もありがとう。そう、ハートありがとう。一旦48だけで聞いてみたいかも。じゃあ明日は48グループ3縛りカラオケ48縛り大歓迎。お、坂道さんのカラオケも楽しかった。知らない曲も期待させてよかった。よかった。そう、各グループで最低1曲ずつ入れたら良さそう。私知識に偏りがあるのでSKE さんの曲があまりわからない。歌えるかなですよね。かわいい、ありがとうございます。あともありがとう。おはよう。 STU さんは聞くんですけど歌えるかと言われたら勉強。何がいいですか。でもいい曲たくさんあるから。おはよう。パレオは歌えると思う。歌えるかなそうなんです。 NNB で知ってる曲あったら歌ってほしいです。歌えます。 NNB は絶対1曲歌おうって思ってる曲と、そう、なんだ、夢なんていう略し方、ペダルと車輪と来た道と、おっとメモして後で耳調べるから、みんな夢は逃げない知ってますよ。ユリカも知ってますよ。ただ2番まで歌えますかと言われたら、そう、おはよう。おはようございます。夢は逃げないね。思い出してよかった。いい曲。そう、すごいすごい仕事行ってきます。また夜に会いましょう。ありがとうございます。また夜に待ってます。夜に枠あるので、どっちかでも、どっちでも、どっちもでも来てくださったら嬉しいです。パプリカ聞きたいな。パプリカ、パプリカ、
あ、おはようございます。レインボスターありがとうございます。おはよう。一番だけでもよきよき、ありがとう。夢逃げカラオケ、あ、な、そうなんだ、ないのか。おはよう。ペンライトもありがとうございます。おはよう。夢逃げない、泣ける、でもない、ないらしい、カラオケが。ペンライトありがとう。おはよう。私は JKT のファンです。お、ジャカルタ歌ってないけどミラーボールが NNB さんの高嶺のリンゴのミュージックビデオに中学の先輩出てたすごい。なんかミュージックビデオ出てた方結構いらっしゃる、もしかして。 HKT さんなら12秒か大人列車。うん、そうだね、12秒か大人列車。そうだ、どうしようか。あ、いや、ミラーボールありがとうね。そう、ひなたちゃん、ひなたのせいちゃんがやった曲パプリカ。お、どうしようかジョイフルラブ好き、すごいすごい。めちゃ MV 出てみたい、出てみたい、難しいね。私も出てみたいですお疲れ様です。おはよう。セレメント、そう、なんて書いてあるんだ。12秒大好き芸人なのでお願いしますすごい12秒ファンがすごく多い気がする。じゃあ12秒歌うか、歌おう。ね、よよよよおはよう。12秒好き、12秒好きな人多いね。なんかさっきから一番多い気がする。なんか次の時どうでしょうね。マッシーさんやみゆみゆさんのファンは22秒しか勝たんのよ。なるほど、そうですよね。おはよう。フォロワー1400に見えてきたね。本当ですか、ありがとうございます。最後のあのポーズもお願いします。では歌った時に、サクタベも好き、サクタベもいいですよね。サクタベ、おはよう。 HKT さんのキス待ちも好き、すごい。どうしようか、なんか私が思ってた曲も。 AKB さんばっかり書いてたから他の48さんの曲がめちゃくちゃ皆さんから出てくる。ペンライトありがとうございますピカピカありがとう、好きな曲ってありがとうね。皆さんのも参考にしながら。おはよう。そう、その当日の流れで結局さ、瀬取り決めても当日の、昨日もそうだったけど、当日何がいいですかって言って歌っちゃうっていう。あと自分の、そう、 HKT さんといえばメロンジュースのイメージ、わかる、それは確かにそう、やっぱ強いですよね、その曲のイメージが。サホちゃん具材のメインでリクエストちょっと大丈夫で、ありがとうね。うん、ロマンティック病もいいよな。ねえ、可愛い曲が、 HKT さんとかも可愛い曲、うん、やっぱ色が出ますよね、48グループ。安定で指ロテも可愛い、すごい。花ちゃんがマリナお姉さんより先に卒業するとは、確かに。うん、なんか、そうか、花さんがさ、一回卒業すると見せかけてみたいな公演の動画、わかりますかね、があって、卒業発表しなかったっていうオチだったんですけど、その時はなんかその動画から、なんかまだちょっとしか経ってないのに本当に卒業発表されたんだなと思って。あとはもうドラフト2期生さんはマリアさん、今村マリアさんだけかな、 HKT ね。すごい、卒業公演終わりって心臓ドキドキしますよね、卒業発表怖すぎてガチガチに取り組んでもそうなっちゃう。そうなのよ。おはようね。ドラフト生は少ないもんね。そうですね、
すごいですよね、ドラフトっていうシステムが。まずそう、お水飲みたい。お水一時期めっちゃあったから、なおさらね。そうですよね、うん。卒業発表怖いよね。全グループに同期がいるっていうのがいい。確かに他のグループ同士との絆みたいなのもありますよ。初見さんフォローよろしくお願いします。ありがとう。最後の挨拶をしましょうがいつも緊張する。わかる、めちゃくちゃわかる。はなちゃん、なんだろう、イントネーション違う。でも私、え、何が違うんだろう。公演に入るたび卒業発表があった時期があったら、あー、そうだよね。自分は荻岡さんと小熊さんの卒業発表を目の前で見てたのよ。えー、そっか、そうですよね。私が直接卒業発表を見させていただいたのはゆめさんの時です。めっちゃ泣いちゃいましたね。発表直前の妙な空気がやばい。あー、耐えられないよね。ごめん、 HKT のお出かけのごとんさんの人でしょ。なるほど、なるほど、理解しました。ありがとう、ハートありがとうございます。もう何人見たかわかんない。うーん、そうですよね。卒業発表ほどドキドキするものはない。おはよう、ハートもありがとうございます。何分になったら何時読みをしようかな。43分、今日46分までやるので43分になったら何時読みをしようかなと思います。はなちゃん上がるのね、そこでね。ありがとう、流れ星もハートもありがとうございます。ひなたさんの卒業発表最前列で聞いた時もう無理ってなった。それは全然悲しいですよね。おはよう。卒業発表じゃなくても、あ、ちょっといいですかって。確かにそれが一番ドキッとするかも。今日も可愛い、ありがとうございます。レイマスターもありがとう。はなちゃん、そう、握手会卒業すると先に聞いたことあります。え、そんなことあるんですか。おししかかたん、嬉しい、ありがとうございます。かけじくん、ありがとうございます。ご飯食べてね。ご飯食べますね。握手会で卒業すると先に聞いたことあります。そんなことあるの。お疲れ、ありがとうございます。それはレアな事象すぎるな。握手会ね、復活したらいいですね。うん、マシモさんを支えてね。マシさん会えてないです、私。17日以降会えてないし、私が勝手に寂しいです。そう、サボちゃんのお話に夢中になって家事ができません。頑張って、じゃあ、あとちょっとで終わるので私を BGM に頑張ってください。バラありがとうございます。流れ星もありがとうございます。おはよう。オフラインしか勝たんね。そうですよね、直接。オンラインだとね、どうしてもタイムラグとかもあったりしたりして、次の握手会にはいない。何それ、それを言われたの、握手会で。悲しすぎて放心状態になっちゃう、そんなこと言われたら。おはよう、メンライトもピカピカもありがとうございました。21日マッシーさんに会ってすいません。本当ですよ。本当ですよ、羨ましいですね。ポニーテールしてましたね。はい。おはよう、ピカピカありがとうございます。夜は7時集合で OK ですか。 OK です。一旦7時15分です。ごめんなさい、間違えました。7時15分集合でお願いします。おはよう、マシーさん卒業時。もうそういうこと言わないでください、本当に。ダメダメダメ、その話は考えないようにしてることの一つ。おはよう、そのセリフ切ないね。
マッシーさんのポニーテ可愛かった、可愛かったですね。私も見ました、 DMM で。オンラインだと遠方にでも参加できるからありがたい。確かに確かに、そのメリットもあるかも。マッシーさんガチ恋になったって加入してからでなんでガチ恋ってことになってるんだそこはちょっとね、そうそうっちゃそうですね。おはよう、初見です、初見さんありがとうございます。おはようございます。お話し会卒業しないと聞いた次の日卒業サプス、そんなこともあるの、それはそれで悲しいね。あーでもお話し会はルンルンで乗り切れますね。それは初見です、ありがとうございます。マッシーさんは30歳くらいまでいるさお願いします、そうでお願いします、ガチガチのガチ、そうそうなんです、次の日、そうだよね。でも卒業しないよって言ってるアイドルの方って卒業発表しますよね、傾向的にそうですよね。卒業生の高橋万さん知ってますか？知ってます。なんか一回似てるってどこかで言われました。受付かな？お出迎えの時に。マッシーさんに読むのでいてほしい。本当にそうですよ。2年連続で春に推しが卒業していってる。2年連続？つらい。別れの春になっちゃうね。そんなことになったら。出会いじゃなくて。おはようございます、まあまあ見える、そなんかまあまあさんに似てるって何回か言われたことがあります。朝は7位キープで、ありがたいことに7位キープさせていただいてありがとうございます。5番ありがとうございます。新潟県の人ですね。私は違うよ私は違うんですよ。マッシーさんは社会人辞めてたらしいです。すごい、私が、あ、お時間でその通りです、ごめんなさい、その通りです、すいません。では男女読みさせていただきます。13位アナケンさんありがとうございます。12位、これはなんてお呼びすればいいんでしょう、星ワンマーク、なんて言えばいいんだ、星さんありがとうございます。11位、ミーアット0031ワンタン西型アットスイさんありがとうございます。10位、アツオさんありがとうございます。9位、セッテンガーさんありがとうございます。8位、チーボーさんありがとうございます。7位、ケイトシさんありがとうございます。6位、アンザさんありがとうございます。5位、カンヤトさんありがとうございます。4位、大関さんありがとうございます。3位、愛媛浩二さんでいいのかな、ありがとうございます。2位、コミュニストアットサホちゃんタンを調べの人さんありがとうございます。1位、おとぼけさんありがとうございます。読み方合ってましたでしょうか、どうでしたか、大丈夫だったかな、ありがとうございました。朝から45分、あ、もう本当にぴったりぐらいです。朝から本当にありがとうございました。皆さんお仕事の方はお仕事頑張ってください。朝からありがとうございました。あっという間に雑談だったんですけど終わっちゃいましたね。一日頑張りましょう。今日も夜はまず7時15分からですのでお願いします。これからもコンビのツッコミ担当頑張ってください頑張りますありがとうございました。それではまた夜お会いしましょう。2枠あるので、初めは45分間やるので、また夜がありましょうね。今日一日頑張りましょう。ありがとうございました。バイバーイ。